株式会社福島第一原子力発電所事故にかかる高炉アートによる原子力施設における資材等の安全規制上の手助けにかかる第2回意見聴取会を始めさせていただきたいと思います。本日はご都合により杉浦委員が欠席されるとのご連絡を受けております。また鳥委員が遅れられているものです。でまた本会議は静粛に行います。議事進行の妨げになる行為がある場合には警告をいたします。警告後再度同様の行為がある場合には退席を求めますので、ご承知のほどお願いいたします。それでは井口さん進行のほどよろしくお願いいたします。はい、それでは私の方で議事を進めてもらいたいと思います。まず最初に事務局の方から資料の確認をお願いいたします。はい、それでは資料の確認の方させていただきたいと思います。1枚目に議事資料がございまして、その下に配布資料がございます。それに基づきましてご説明させていただきます。本日の資料は資料1の1から資料2の2まで4つでございます。まずはじめ資料1の1でございますけれども、こちら A4 横の1枚紙の両面のですね、資料でございます。こちらは前回の資料の原子力施設におけるホールアウトの影響調査についてという資料のですね、それに対する委員からのコメントと事務局側の回答でございます。次に資料1の2でございます。こちらの方はも A4 横7の資料でございまして、こちらもですね、前回のその原子力施設におけるホールアウトの影響調査についての修正版でございます。続きまして資料2の2でございます。こちらも A4 横7の資料でございまして、こちらもですね、前回の資料でございます。東京電力株式会社福島第一原子力発電所事故に由来したホールアウトによるクリアランス及び NR にかかる規制制度への影響及びその対応案についての資料に対する委員からのコメントと事務局側の回答でございます。それから最後資料2の2でございます。こちらも A4 横長の資料でございまして、先ほどの東京電力株式会社福島第一原子力発電所事故に由来したホールアウトによるクリアランス及び NR にかかる規制制度への影響及びその対応案についての資料の修正版でございます。それから参考資料といたしまして、委員名簿と前回の議事録を付けさせていただいております。以上でございます。はい、ありがとうございました。委員の先生方の資料等に抜き押しとは見えませんでしょうか。よろしいでしょうか。はい、それでは本日の議題の1、東京電力株式会社福島第一原子力発電所事故に関わるホールアウトによる原子力施設における資材等の安全性上の取り扱いについてということについてあると思います。ではまず最初に資料の1の1および資料の1の2につきまして、それでこれは原子力安全基盤機構の方からご説明をお願いします。それでは資料1および資料1の2についてご説明いたします。前回の意見聴取会で原子力施設におけるホールアウトの影響調査についてとして、国内の原子力施設およびウラン加工施設を対象に行ったホールアウトの影響調査の結果を説明いたしました。その際にコメントをいただいた点につきまして、資料1の1にコメントと回答を示しております。詳しくは資料1の2に前回資料の修正版としまして作成しておりますので、資料1の2を中心に資料1の1を合わせてご確認いただければと思います。それでは1の1、資料1の2を1枚めくっていただきまして、まずスライド2ページ目、3ページ目、原子力施設のテレコードの影響調査の調査対象施設および対象項目、対象期間につきましては前回と変わりございません。さらに1枚めくっていただきまして、スライド4ページ目でございますが、コメントの1番、資料1の1に書いてあるコメントの1番なんですけれども、東海村の地区にある原子力施設のモニタリングテストの指示値のピークが若干ずれているのはなぜかというコメントをいただいております。こちら資料の4ページ目では、モニタリングポストによる空間線量率の測定値は1日1点のデータをより示してございました。今回いただいたコメントを受けまして、資料5の、ページ5の方にですね、ページの方に、
1時間ごとのデータを事業者様より提供いただきまして比較いたしましたところ、東海南地区の空間占領率の傾向はほとんど同じであることが確認できました。具体的にはこのグラフの中の 青線以外のものでございます。